関西弁のうちと標準語の私、どっちが好き？優しい嘘なら許されますか？あなたがそうであることを望んだから、そうよと頷いただけ。私にとってそれは優しさだったのだけれど、あなたにとってはただの嘘でしかないのでしょうね。自分を偽って若いあなたをもてあそんだ女。あなたも世間も私の家族もみんなそういうふうに私を見る。そんなふうに罵られるなら、本当のことなんて言わずにそのままそっと消えればよかった。そうしたらこんなふうに罵られることも、大好きなあなたに憎まれることもなかったのに。そう、この後に及んで私はまだあなたのことが大好きなの。優しくて不器用で私を可愛いと言ってくれる人。秘密も嘘もあるのよって最初に言った時に、それでもいいよと言ってくれた人。楽しい時も苦しい時も悲しい時もずっとそばで支えてくれた人。一生懸命に私のためにできることを探してくれた。たくさん辛い思いもさせた。一緒に泣いた夜もあった。それでも私はあなただけのものにはなれない。なってあげられない。あなたのそばにいたいけど、ずっと抱きしめられていたいけど、私はあの檻に戻らなくちゃいけない。私を閉じ込める檻、私の獅子の自由を奪う幾本もの鎖、それを捨てられない私。本当の私には自由なんてなくて、あなたの前でだけ自由でいられたのに。未来を語るあなたに自分を偽れなくなって真実を告げた。何も知らせないまま消えることはできなくて、本当の私をさらけ出した。あなたが私を罵れるように、あなたが私を憎めるように。悲しくて寂しくて苦しくて壊れそうになっても、それは自業自得だから。でも信じて、これだけは。愛してたの。小さくつぶやいた。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価、ツイッターのフォロー、また動画のコメント欄に感想やリクエストをお寄せください。お待ちしています。それでは次の動画でお目にかかりましょう。またね。